お帰りなっそ。ちょっと何その格好。いや。うわ聞いてるの？何その見た目。だから。聞かれたらすぐ答える。噛まれました？噛まれましたじゃないでしょ。学校に行く前に気をつけてねってお母さん言ったわよね。そしたらあんたは、いや手洗いなんて、いやうがいなんて、いやマスクなんて。友達の歌教員くんがなってたから噛まれた。出た。友達がしてたから、友達がしようって言ったから。じゃああなたは友達が死んだら死ぬの？今それで死んでる。よそはよそ、うちはうち。じゃあ、噛まれたらどうなるか分かればいい。何急に。いや最強中になんだが見える。ーやば。完全にゾンビにチャッチだーんだ。今なんて言ったの？関係ない。何をしてんのあんたは。